ケースから連絡があった。セバティ・デュマがルークまで来てくれる。これで2連勝だ。俺はフェニックス・ニューマンを連れて戻る。ニューマンは下味の残忍な執行官であり天才技術者だった。 CIA の悩みの種だったが、それも下味に愛想を尽かし西ドイツに亡命するまでの話だ。ニューマンは暴力的な生活から足を洗い、もう武器は持たないと言っている。しかしもう一度 CIA の鼻を明かすチャンスを断ることはできなかったのさ。その機会はすぐにやってくる。奴はラングレーのネットワークに侵入し、アドラーの拘束場所を暴くだろう。まだセブという女は信用できないが、こちらに仕掛けてくる様子もない。ニューマンが夜通し調べて何か見つけたらしい。来いよ。よ、ニューマン、何が分かった？どうかフェリックスと呼んでくれ。私たちは仲間だろ。ああ、もちろん。ラッセル・アドラーは今ワシントン DC のブラックサイト。 CIA が3年前から使ってる地下施設にいる。 DC のブラックサイト、設計図もある。国会議事堂駅の地下だ。君たちなら知っているだろう。なるほど。小規模だが最高警備の場所があるんだ。アドラーがいるとしたらそこだろう。作戦を立てよう。来るよな。じゃなきゃここには座ってない。いいだろう。ニューマン、いや、フェリックス、ブラックサイトに侵入したい。ちょうど今弱点を調べている。それでいい。分かったら教えてくれ。ワシントンのトンネルシステムにブラックサイトがあると分かった。この設計図はその借りてきた。入り口は国会議事堂駅の真下だ。アドラーが捕まっているブラックサイトには交際スキャンが設置されている。俺たちは入れない。だがわずかながらチャンスはある。土曜の夜に駅で政治イベントがあるんだ。フェリックス、説明を。興味深いことに出席者のジャック・マッケナ上院議員はブラックサイトへのアクセス権を与えられている。議員の目の高解像度画像があれば交際スキャナーを通れるぞ。私は今その準備に取り組んでる。俺たちは政治資金パーティーに出席し、上院議員から必要なものをもらってブラックサイトからアドラーを密かに奪還する。実に簡潔だ。そう思うだろ？カメラは問題ない。自分でも驚きのせいかさ。セブたちが網膜を撮影できればいいが。アドラーってやつの救出にここまでするとはな。まったくだ。ケース、映像を受信した。音声もよく聞こえる。頼んだぞ。私の仕事を教えてやるよ、ケース。いや、今はデスバークか。ワシントンテレグラフの報道写真家だな。目立つ動きはするな。セキュリティは問題なく抜けられる。おめでとう。ありがとう。プリンストン大の方。お進みください。パーティーはもう終盤だと思いますよ。楽しんで。それじゃあまた。あら、ちょうど帰ろうと思っていたの。なぜここにいるのか知らないけど、慎重に行動すべきね。ラングレーはお前たちを追跡するチームを編成したから、ここを監視しているかも。見つかったら停職処分どころかリビングストーンに生き埋めにされるでしょうね。会えてよかったわ。じゃあまたね。
計画に従え。セブはどこだ。そっちが見えた。14番テーブルに来てくれ。そこにかけてどう似合ってる。どこから見ても大物のトロフィーワイフでしょ。上院議員が登壇した。カメラを使えばよく見える。クリントン知事と話している男が見えるか。あれがマッケナ上院議員だ。上院議員はインタビューを受けないし、護衛なしではどこにも行かないだろうな。一筋縄では行きそうにない。ほら、受け取れ。偵察しておいた。議員が一人になり、交際スキャンに十分な距離まで近づけそうな場所をマークしてある。好きなのを選びな。質問があるなら今のうちに。できる限り答える。アメリカ人が言うところの掃除屋だ。ニューヨークマフィア五大ファミリーの後処理係さ。私も依頼を受けたことがある。そいつが今議員を監視している。獲物を見る目でね。その理由を突き止めたらお互いに有益な協定を結べるか。それじゃよろしく、バークさん。私ですか。バルセロナに夏を過ごすにはとても素敵な場所なんです。見事な建物ばかりで文化と歴史にもあふれているの。失礼。何か用かな。記事を書きたいなら他の誰かを渡った方がいいだろう。編集長ね。新聞記者は大勢知ってるが君の顔には覚えがない。議員に近づきたいのなら私が手引きしてやれるが、一つ頼みを聞いてほしい。確かな筋から聞いた話なんだが、議員は私の顧客からデリケートな情報を盗んだらしい。それが今夜のオークションに出品されたものの中に隠されているはずだ。見つけたらマッケナ議員に会えるように取り計らおう。約束する。また後で。私が生まれた時から宝探しの始まりだな。入札式オークション専用の機械がある。ゲストは一晩中入札できるんだ。どれもコンピューターにつながってる。アクセスすれば誰が何に入札したか分かるのさ。その時計を調べてみろ。見つけやすいはずだ。探すとしたらオークションホールだろうな。
階段にいるさ。あれが一番の大きい。人間のムプロジェクトがついにスタートしたそうじゃないか。今日こそ出遅れたことがさっぱりに。いいね。ロマンスの仮面をかぶった男の幻想ね。なぜそう思うの？マドンナ娼婦コンプレックスって知ってる？時計に近づく必要がある。見られずにな。カーテンの裏を通ってみたらどうだ？それで、マドンナ娼婦コンプレックスって何？まず、女性を2つのカテゴリーに分けるの。社会的に高潔な制度と道徳的に軽蔑される商品で、このコンプレックスがある男性は聖母には興奮しないけど娼婦を愛することもできない。ジュリア・ロバーツならプッツの長者も兼ね備えてるわ。そこが問題ね。彼女は聖母であり娼婦でも、幻想の男性の究極の欲望を象徴して、ラインボディの中に完璧なハンデを入れてみたってところかしら。完璧な女性情報が入ってると。何でもいい、十分使える。そのディスクをアルマートに届ければマッケナの交際スキャンが取れる。でも検閲されるほどじゃないわ。バリシーゴフが出さんと言ってやったんだ。君か、ね、持ってきてくれたのか。君の調査力は記者の鏡だな。素晴らしい成果だ。よくやった。ああ、済んだぞ。ミーティングをアレンジしてくれ。場所はわかるな。なあ、議員とは話したくなかったんだが、まあ約束したしな。冷戦が終わってスパイなんてものはすでに廃れつつあるんだ。知る必要がない奴に教える義理はない。君の目的を私が知る必要がないのと同じだ。約束は必ず守る。私の仲間がマッケナ議員を内密な話ができる場所へ案内しているところだ。今頃はもうついていると思うが、西ホールにコンスティテューションというパブがある。裏のオフィスに行けばマッケナ議員が待っているだろう。交際スキャンがうまくいくといいな。私は一旦意思を変える。問題が起きた。CIA で一緒に働いたことのある奴がいる。お前の姿を見られたらゲームオーバーだ。用心しろ。
どうぞ。誰の命令でこんな真似を。議員の写真も撮りたいんだろう。さあどうぞ。手短にな。終わったら私も彼に用がある。済んだな。これでみんなハッピーだ。くたばれ。いい取引ができたよ。私を誰だと思ってるんだ。アメリカ合衆国の上院議員だぞ。スキャン完了。よくやったケース。屋根に向かえ。これでアドラーに近づける。マップに屋上への階段をマークした。確認しろ。屋上の機械室からエレベーターシャフトの中に入れる。そこからブラックサイトまで降りていけるだろう。屋上に警備員がいる。一般人だ。相手にするな。マーシャルと私は機械室で落ち合う。屋上に出たらはしごを探してくれ。マーシャルの言葉を忘れるな。目立たないように。戻ってない。あそこの出入りは覚えてる。モンローの話はやめてくれ。4時から何も食べてないんだ。分かったよ。望みは薄いな。ここにいるしかない。たく、寒いし退屈、最低だよな。姿勢を低くして隠れていろ。明日からやめるよ。もうすぐ着く。機械室の中の壁にハッチがある。そこがエレベーターシャフトだ。不審者なら応援を頼む。了解。おとなしくしろ。傷つけたくない。何があったんだ。実は今そこで俺たちに任せ。一撃かよ。騒がれるとまずい。現着した。応援が向かってる。問題ない。対処した。了解。このバッグはケースなの。早く着替えな。私は連絡があるまで見張っておく。楽しんできてくれ。いいか、誰も傷つけるなよ。侵入しアドラーを見つけて脱出だ。行くぞ。もう引き返せない。ケース、スキャナーを。議員の交際の赤外線画像を修正しておいた。十分な解像度があるはずだ。パンテオンの仕業だ。
派手にやるか静かにやるか。俺はセキュリティールームで状況を確認する。銃撃戦に移行するなら援護する。お前が決める。前方に何人かいるようだ。敵と捕虜が複数。気をつけろよ。左の部屋に敵だ。サイレンサーは役に立つ。俺だったらあの大部屋は避ける。弾をぶち込むぞ。メインフレームにアクセスできるのはここの管理者だけなんだ。一石二鳥を狙ってみろ。賢くやれ。俺たちは北東のトンネルから入った。死神のようだな。その調子だ。物が道を塞いでる。ドアもビクともしない。こっちもだ。もういいだろ。残りの連中なんて放っておけよ。いや、止まれ。お客さんだ。ここに来たんだ。仕事に戻れ。そのドアを開けろ。分かったよ。やってみる。気をつけろ。その先の扉をガラクタが塞いでる。迂回路を探せ。俺もそっちに向かう。反対側から俺が通れるようにしてくれ。左の部屋を試してみろ。とにかく反対側に行く方法を探せ。メンテナンスシャフトや換気口もだ。何を見つけた？記されたリストだ。大当たりだ。おい、俺たちが追ってる男は探してみる。アドラー、アドラー。ドアに着いたぞ。お前を待ってる。いないな。まるで亡霊だ。殺してしまえば関係ないさ。それじゃ行くか。ドアだらけだな。アドラーは向こうにいる。電源を落とせばロックを解除できるんだよな。回路図が正確ならな。ならお前の発明が役に立つか確かめよう。ケース、ラジコン爆弾を出せ。こいつは他にも改造してあるのか？短距離用のテーザーを組み込んでおいた。威力はないが足止めするには十分だ。ケース、アドラーがいた。留置室だ。あとどれくらい時間が必要だ？さあな。だが何か起こってる。警備員でも来たか。奴らが来る前に引き上げないとな。
だしネズミでもいるんだろう。有益だそうだ。だといいがな。セブ、合流した。よし、じゃあ脱出しろ。急げ。上の階に大勢邪魔が入ってる。分かった。戦闘準備は？できたぜ。パンティオンが駅に流れ込んでる。狙いはお前たちだ。どうする？エレベーターシャフトから出るしかない。仲間が迎えに来てる。一体どうなってる？あれは何者だ？艦長のエリートだ。トラップを仕掛けてる。
戦力をぶつけてきた。どう思う？努力は認める。天井のハッチだ。先に上がれ。俺が支える。アドラーからだ。ケース上がれ。降りる方が楽だな。ほら、脱出まであと少しだ。別の道を行くだけだ。移動するぞ。さっき仲間がいると言ったな。こんな作戦に付き合うなんてどんなやつだ。模範的な市民さ。やろうな。コンタクト。警戒しろ。先に行け、ケース。脱出準備完了。作戦は無理だ。この場所は警察に囲まれてる。そっちに行けない。そったれ。大脱走を見たことは？バイクのやつはしくじったぞ。心配ない。
奴らを打ち負かせなくても逃げ切れるさ。こんな風にか。こんなバカをやったことは。いや、だが他に打つ手がないし、弾も残り少ない。やるぞ。方向に立ってろ。